こんにちは、コーチングアーツです。こんにちは、コーチングアーツです。さあ、技の伝承の解説進めてまいります。この難解の本、業界でまあ言ったら、その意味で言うと業界で最難関の本、書籍、文献ですよね。それをこう果敢にこう解説していこうという長い旅路であり、かつ深い旅路なんですけど、何人かの方はね、こう追いかけて視聴していただいてますから、ね、そのお気持ちにはね、従前にお答えすべく、今日も粛々と解説を進めてまいります。では早速内容です。終章でしたよね。はい、まあ言ったら序章から来て第8章目の解説、第8章目の4節の解説をしてました。体感能力ですね、体感能力の発生分析という内容をお話ししていましたが、この話、話はこの後出しになっちゃうのかもしれないんですけど、何の体感なのか、体で感じるって何を感じるんですか、体で感じるって何を感じるんですかという問いに対しては3つ、はい、これ教科書のままです。ゼロ点感覚、これは YouTube の前段のコンテンツでお話をしました、ね、絶対ゼロ点って言いました ね絶対ゼロ点の感覚、ゼロ点感覚。そして今日のテーマであるところの遠近、ね、あの目薬じゃないですよ、目薬なんかありますよね遠近とかっていうのありますけど、そうなんです、遠近感覚、ね、遠近感っていうじゃないですか、もうそのまま、これも大事な身体能力、体の感覚ですよねっていう話。確かにあるけど、それを取り出して扱おうっていう取り組みってなかったですよね、ここに書いてもまたその面白さ、鋭さ、意味を強く感じるところなんですけど、遠近感。3つ目は気配、これが強烈でしょう。気配ですよ、ここまで拾うかって、気配を感じるってじゃないですかね、これ拾うんです。しかもこれが能力だっていうし、介入余地ありとするわけですよ。でも確かにそうなんですよ、ね、なんかこうオフェンスはディフェンスじゃないですよ、敵の来る感じ、ボールの感じの気配、雰囲気を感じるって気配ですよ、これすら能力だったわけですよ。おお、そこまで取るかと。今までセンスとか感覚で全部流されていたもの、センスとか感覚で全部流されていて、ほとんどは体力問題、フィジカルという言葉を代名詞にした、ね、ことでこう流されていたものを、いやいや、そう流しちゃいかんと、大事なんだから取らんかいという形で体感ってわけですよ。じゃあ何この3つ、ほーでしょ、うん、見えに見えないでしょ、でも大事じゃないですか、これですよ。僕はメタフィジカルってのはそういうこと、そういうところです。いかに結局こういうことの挙句、結果として動作というものが追従するんであって、この制度によって多分に体の是非って大きく変わるわけですよ。効果性って分かりますでしょ、うん、この辺をもう取り出ししてトレーニングする時代ですよねっていうことの旗振りです、これ完全に、うん、このそういう言い方すると多分皆さん理解しやすいんじゃないかと思うんですけど、なんで前回絶対ゼロ点と話しました、とても重要ですよねって話をしました。今日はその2つ目、遠近の話でございます。遠近感、遠近体感能力というふうに本の中では表現されます。遠近体感能力、何か、ね、言葉で言っちゃうとね、そのままなんですよ。ここそこです。あ、これ 前段で言ってましたね。ここそこの問題、ここそこの問題でしょ。今それからの、今これから、今それからの問題でしょ。これは空間と時間でしょ、うん、それが絶対ゼロ点から始まるんですよという解説はしたと思います。うん、ここはね、そう言っちゃえばにもなく理解していただけると思うんですけど、このままこれ言語の世界に入るんだ。よく言うでしょ、日本語でこそわど言葉って言いません？ね、こそわど言葉、いわゆるここそこあれどれですよ。そういう指示名詞っていうじゃないですか、ここそこあれどれ。指示名詞がものすごく日本語って特徴的で細かくて、あるわけですよ。ってことは当然に人間が持つところの時間感覚とか空間感覚、もっと言うと語調が作るところのリズム感覚とかいうものは全部言葉に言えるわけです。
それがコスワード言葉、いわゆるここそこ、ね、あれどれ、今それからみたいな感じで、多くの英語とは違う非常に細かい表現がたくさんあるっていうことは、今言うところの遠近感みたいなことにものすごく影響するし、一見ね体論で言うんだけど、体論で扱われている世界も実は、ね、こういう言語文化にひしひしとまたはありありと現れているんですよねっていう理解をしていただきたいんです。だからこそ私特にコーチングアーズは言語、ね、パワーランゲージ、ね、という言葉の能力とそれに紐づく身体能力という話をするわけですよね。今そことも大きく関わる話、遠近感、ここそこ、今それから、ね、言葉に出てるんだよ、はい、この辺かなりキーワードですよ、うんうん、いくら英語ね、英語早くやろう、 ABCD I have a pen って小学校からやろうという時代であれ、やっぱり日本語は持つところの語調、語感、うん、そこが作るリズム感、どうしたって日本語に縛られますよ、うん、それがそれによって運用される体の能力、動き、そこに従前に影響し続けているというこの世界、これをお分かりいただきたい。次の時代はだからメタフィジカルって断言するのはそこの意味がある。じゃあそれをせめてどのように考えてどう抜き出せば、ね、欲しい運動成果というものに近づけるのかというのが次の研究でしょうね。その入り口に立ってる、そのきっかけを与えてるのが技の伝承の一つの役割です。大事な役割です。はい、遠近感で、その遠近感具体的に言うと対物遠近感、物ね、物との距離感、またはそれは物というからね、環境もいいですよ ね、例えばゴールポストとの距離とか、または野球ではこのフェンス、ホームランのこうエリアあるじゃないですか、ホームランのそのフェンス、こういうのありますね、ホームランエリアゾーンに入る入らないとフィールドの境目、うん、これも距離感、または対人、人もそうですよね、当然ね、人と関わりますから対人競技ならよりそうだし、球技でもそうだし、そういったものが全部その遠近性に関わってきます。これはね、こういうと一見スポーツとかね、運動学習とか、そういう世界だけのものと見えてしまうんですけど、そうではないですね。このことがそのままここに書いてます。全ての存在の感覚基盤になるっていうことなんですよね。そうですよね、別に運動じゃなくたって常に対物、物との世界、物との関わりの中で生きてるし、ね、人との関わりの中で生きてるし、それは距離感であるでしょ、当然、ね、隣に座ってるけど距離感感じるって、例えば、ね、電車で混んでるけど隣にね、開けておきたいけどコロナなのに隣に座ってきたみたいな、これ隣に座ってるのは距離は近いけどでも心は遠いでしょみたいな、ね、それも距離感じゃない。そうなんですよ。じゃあそういう距離感ってこっちも書きましたけど、計測される物理時間ではないですよね。物理的には隣に座ってんだけど、コロナの隣に座ってきたおじさん何みたいな、これ距離感ありません？ありますよね、はい、遠いでしょ、近いけどないんですよみたいないう話なんですよ、この話って、うん、計測される物理時間ではないですねっていうこと、はい、何メートルですメジャーで測りましたではないですよってこと、それは心の距離とも言えるし、だから感覚世界、メタフィジカルというのはそういうことなんですよ。どっちでもない。だから一見のバイオメカニクスでやると計測される物理時間でしょ。それとはやっぱり違う人間の存在領域のお話だということだし、ともするとエビデンス、スポーツ科学という今のいわゆる科学的潮流視点用で立場からすると、そんなのは錯覚だ、イリュージョンだぜ、気のせいなんじゃないの、勘違いでしょ、ありえないってなっちゃうんですよ。いやいやいや、そうじゃない世界の存在もあるんだよっていうことをもうどんどん解明して見て感じて利用できるならしていく時代でございます、ね、どちらのどちらとも言えないけど、あまりにもこちらばかりなのでこっちに肩を開こうとする取り組みでもあります。まあ、そういう遠近感、じゃあその遠近感というのはこの前段で申し上げた0点と大きく関わりますよ、ね、
体感能力を3つ言いましたけど、全部がバラバラじゃなくて全て一連択肢です。見方変えたらこの3つに分かれますけど、ではこの遠近を作る基盤、この分母で書きました、ね、前段の YouTube でもお話しした通りの絶対ゼロ点の端的把握能力、ね、分かったら分かりにくい言葉ですけど、絶対ゼロ点の端的把握能力、またその絶対ゼロ点から放射される、ね、運動感覚意識の放射、ここから来て放射する全方向に、うん、だから3次元といえば3次元だし、これ時間を超えるとすると4次元ですよね、うん、4次元以上になります。だって縦横高さに時間加わるだけで4次元でしょ。4次元だけで多分済まないし、ね、5次元論、6次元論、7次元論っていくらでもあるじゃないですか、探せば、ね、うん、数年前かアメリカの女の学者が5次元を、ね、数学的に説明したなんていう、ちょっと名前と忘れしちゃいましたけど出てますよね。少なくとも言えるのは今の話で言うと4次元以上縦横高さ時間を加味したものに放射されていく、それをパースペクティブ放射というなかなかごつい言葉でしたよね。これ復習ですけど、そういうものによって初めて、だって放射するから距離感分かりません。自分からだって目測って言うじゃないですか、自分から出てって測ってるでしょ、これ、うん、これをパースペクティブ放射ってわけですよ。自分の感覚飛ばしてるでしょ、ほらもうこれで分かる、うん、それがどれぐらいの精度なのかっていうことも確かにありますよね、うん、そういうこと。何度も言いますが、体感能力の第2番目、遠近感というものを理解して取り出しましょうね、分かりますっていうサジェッションと、それが前段のゼロ点をベースにしている、ゼロ点のしっかりさ、角度の高いゼロ点が当然遠近性の角度も大きく決めてくるって、もう分かりですよね。そうなんですよ、うん、だからこそあくまで絶対ゼロ点の重要性に戻るわけなんですよね、うん、見えないですよ。そう、見えないからってないんじゃないんです、あります、従前にある、じゃなくて今存在ないですよ我々はね、うん、まあ、そんな入り口ですね。遠近体感能力ということで、これだけでも終わりませんから、この入り口なるほどねと捉えてもらったら、これについてももう一つあとこの遠近に関して解説を補足しますからお待ちください。今回もコーチングアーツの動画ご視聴いただき誠にありがとうございます。お話しさせていただいた内容が皆さんの金銭に触れるような内容でしたら、ぜひともチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。